天下が我らと義職によって三分された今、重要となっているのが慶州の地だ。かの地を制することが天下の覇権につながろう。我々は劉備に貸し与えていた慶州の三軍を返すよう求めた。しかしあろうことか関羽はその要求を拒み、慶州に居座り続けた。己、国家同士の約定を踏みにじるとは。関羽は軍神などではない、義を捨て乱世に染まった鬼よ。俺が討ち取ってくれるわ。己、関羽、我が軍との条約を無視し、その上他国を侵略するとは。よもよ、お前の言う通り関羽は討たねばならんな。関羽は義の治める繁盛を攻めようとしている。今回は義に協力し、かの城を守る宗人と連携して関羽を追い詰めるのだ。両もお前と陸遜にこの戦を託す。孫悟が慶州に歯を唱え、果てに天下をつかむために、その地雄で軍神関羽を討つのだ。孫悟、我が軍に共闘を請うか。よほど関羽が怖いようだ。関羽よ、この状況いかなお主でも超えられまいぞ。両毛殿、いかがです？お前の提案通りすぐに軍を引いた。これで関羽も。ええ、油断するでしょうね。あとは戦いつつ敵を。いかがなさいました？いや、お前は俺の想像以上の器やもと思ってな。行くぞ、我らで軍神関羽を討つのだ。義と協力し関羽を討つ。我が義についたと。だが、あれ式の軍勢では何もできない。両者を狙い撃ち、投降を誘うのだ。みんな、存分に暴れてやれ。補給拠点と手甘く見るな。行くぞ。
ち取ったり。この拠点は我らのイメージ図だ。落とさせんぞ。この防衛の要衝を突破できると思うな。女孔明、ただいま参上つかまつった。やってられるか。裏切り者は拙者が切り捨てる。補給拠点とて甘く見るな。行くぞ。カウ殿、お待たせしました。一陣の風となり敵陣をかける。その首もらった。みんな存分に暴れてやれ。おはっか敵将打ち取ったり。すっげえな。Yeah!
我らが健康な守り、僕と見るがよい。足のくせよ。それ以上は許さぬ。撃ち取ったり。勝てそうですぜ。大将首もらった。大した撃ち取ったり。心を一つにし、勝利をつかめ。お待たせしました。こんだけ暴れてタダで帰れると思うな。すまぬ。俺はここまでだ。撃ち取ったり。撃ち取ったり。これほどの軍勢を隠していたとは。かくなる上は全力で繁盛を落とす。
攻めかかれ。関雲長が義の刃、その身で受けていただこう。お弱不尽なやつ、拙者が撃つ。勝てそうですぜ。斧両毛、これほどの男と見事だ。我がチームの全て、無心様を撃つ。ん、この部敵ながら見事なり。勝てそうですぜ。我が全てをかける。そなたの武、見事なり。我が大義はならねど、この最後、武人として本望。さらばだ、友よ。俺の治癒すべてと義五の力のすべてでようやく倒すことができたか。その絶世の将たる様はまさに軍神であったわ。だがその関羽を討ち取った今、この乱世に残る脅威はあとわずかと言えよう。孫悟の天下、いよいよ見えてきたぞ。時は紀元2世紀末、漢王朝の権威は地に落ち、中国大陸は群雄割拠する戦乱の世を迎える。自ら覇道を歩む者、大義をなそうとする者、信じる者のために戦う者、あまたの英傑が乱世に名乗りを上げ、そして消えていった。呂蒙、あざなは使命、徐陽不破県の人。少年の頃より武芸に親しみ、進んで戦線に加わった。学問を嫌い、兵法に疎かったが、戦場では生来の才気で縦横の活躍を見せた。やがて呂蒙の武勇は孫策の目に留まり、側近に加えられる。以後孫策に従って五軍平定戦など数々の戦いで高い戦功を挙げ、その地位を確固たるものにしていった。孫策の後を継いだ孫権は、呂蒙の秘められた才を見抜き、学問を強く進めた。武芸一筋に生きてきた呂蒙だが、これを機に読書に励み、教養を磨き、その勝機を大きく飛躍させる。治癒兼備の名将に成長した呂蒙は、周瑜の後を継いで孫悟の大都督に任じられる。そして慶州の前線に赴任し、慶州南軍を占拠していた関羽に睨みを利かせた。関羽が軍勢を率いて北上し、繁盛の宗人を攻めると、機を逃さずに出撃し、義軍と結んで関羽を攻撃する。この戦いで天下に軍神と恐れられた関羽を討つ快挙を成し遂げた。
天下取りの要所となる慶州を手に入れ、孫悟は勢いを増した。その後も呂蒙は大都督として孫悟の全軍を統括し、天下の強豪を相手に見事な戦いを繰り広げることとなる。この伝記は後世まで語り継がれ、悠久の時を経た今でもその輝きの軌跡を残している。行くぞ、孫悟の天下、我らの治癒で勝ち取るのだ。